具材がめっちゃ多い。もやしめっちゃ入ってますね。細麺をね、食べるのがめちゃくちゃ久しぶりでしたね。硬さの選択はね、何もしなかったんですけど、普通にね、結構硬麺でしたね。はい。で、この豚骨のスープがね、結構染みるんですよね。めっちゃ美味しかったです。もやしの量が結構ね、多いですね。日本で言ったら極細ぐらいですかね。めちゃめちゃ久しぶりの七味唐辛子でちょっと嬉しかったですね。入れすぎちゃうと思うんですけど、全然出てないんですよね。こんな感じで、麺のね、追加もあったんですけど、普通にね、量が結構多かったですね。これはね、チャーシューっていうよりかは、普通にお肉って感じでしたね。はい。でね、後からチャーシューを追加すればよかったなっていう後悔をしました。なんで熱いもん食べたら鼻水って出るんですかね。ここでね、辛さがなくなってきたのでね、また唐辛子を追加します。ここでね、気になってたこの胡椒もね、追加します。胡椒をね、入れたらね、美味しさが増しましたね。やっぱラーメンとお肉食べてる時が一番幸せですよね。ちょっとね、胡椒をね、入れすぎたみたいです。最後はね、大きく一口できたいと思います。やっぱスープはね、我慢できないですよね。
맞다. 제가 그래. 몰랐어요. 이거 있는 거. 이거 저녁에는 이제 많이 품절돼가지고. 아, 그러니까 밥이랑 마카롱이랑 네. 다 서비스니까. 아, 다 서비스요? 네, 네. 거기 어디죠? 어딨어? 맞아. 아, 서비스에 다 네. 몇 년째 지금 서비스 하고 있는데 여기. 너무 이래. 뭔가 분위기가 일본 분위기라서. 그렇죠. はい、ということでですね、豚骨ラーメンを食べてきました。こちらですね、四世大学のね、ほんと真ん前にあるのでね、ぜひ皆さん、こちらです。見えるかな、こうしたらいいか。はい、ぜひよかったら行ってみてください。美味しかったです。ごちそうさまでした。またね、次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。